松山サンダーバーズ対石川ミリオンスターズの第18回戦の試合の模様をお伝えします。松下さん、はい、はい、でその前にダブルヘッダーも途中石川ミリオンスターズと藤村から始まり、やりますか、石川ミリオンスターズと藤村のでセンター前ヒットさあセカンド星野を取ってセカンドの投げだセーフストレートもボーボーさあレフト取ってタッチアップ先制は入って見送り三振取ってスリーアウト宮沢の犠牲フライで1点先取特に大上選手なんかはい1点の2番でねはいあそうなんですかはい藤村構え追いが取って、次は大応援団が来ますからねさあ、外れて、ここは問題ですね外れた、ショート、取ってフォアボールから全て、サンダーバーズが岡山県、橋本市バット折れて、セカンドの後ろ最初の1本持ってます、三浦さあ初球からおっと T はかすみのグローブかすめたかだからねーあー強気マジさあ藤村のヒットさあワンランプさあワンランプさあスタート T のジェスはゆっくり歩いてますあそうですか、はい、出してやばかったさあ3回の裏さあ富山おさあノーアウトのランナーが出ました有言寺さあクリーンナップフェンス直撃ホームインツーベースヒット落としたところあっともう一つ落としたところ一気に山を1点追加見れなかったんだ下タッチアウトボール1ツーベースヒットさあ藤村渡す渡すに取ってワンアウトキャッチャー振り元取ってさあ打って焦点右に取ってあそこ三者凡退こういう守り方したらこうホースハールボールでアウトだったり根元からですねさあ打ってさあ抜けてライト前ヒットねストレートでたんですけどねさあここは打ってはい、はい、あ打ったさあ取ってフォースアウトナイスボールあー見逃し三振0点どっかで三球勝負ししてこないのかなっていうような気持ちもあったっすね。どっかに乗ってる選手が、まあ、高木選手のところでね。セカンド落ちた。押しの取って。下。さあ、フロント。ボールインセ。さあ、セカンド押しの。しっかり取って、ワンアウト。これで2点。さあ、ここの初球の入りですよでさあ、横抜けたレフト前ヒットまず勝ち越しとなりました大上選手ね、実際さっきの身長見て160センチだよねセンター前ヒットさあ、伊藤さんが戻ってきてくれて頑張ってるかセンター前抜けたさあ、大上はそのままセンター前ヒット。バント。変化球。ショート正面。ショート取って。ダブルプレイ。バットバリにかかって。ショートの本当ゲッツ。正面ですね。と島村正面。構えてレフトフライスリー。さあ。で、みたいなやって
選手がこのさあバッターを追いかける、さあセカンド、うん、走った、盗塁成功、外れてボール、うん、バントきっちり、さあピッチャー田中取って、いいバントですね、ナイス、うん、打った、セカンドかショート、外れた、帰ってきた、セーフ、空振り三振、4対3。さあピッチャー交代で松原投手、外れてボール、出すのが分かんないですけど、芝浦手を上げる、落ちるか、落ちました、外れてボール、この宮沢もね、レフト前ヒット打ってますんでね、タイミング打ってますんで、落ちるかな、あーセカンド、マシコ弾いた、1点追加、あっデッドボール、最後村下がる、取ってタッチアップ、石川1点追加、はい、さあここはピッチャー取った、スナー持ってピッチャーゴロ、スリーを見ました、しかしながら石川ミリオン、ピッチャー石川ミリオン、一つ変わりますね、田中選手に代わって青山選手が正面、宮沢いった、ファースト正面、そうですね、外れてフォアボール、で、ファースト得点は0、変わりました、今気づきました今気づきました、へぇ、でサード根元取ってワンアウト、おーっと後から効果した、空振り、空振り三振、空振り三振、夏以降は意識されてるんですか、最後に見てほしいんですか、そうですよね、そうですね、ね、こう出せるような、ね、ちょっと、おい、当たり、ナイスバッティング、島村打った、ここで3球目、うん、正面、藤川、落とした、ね、空振り、ああ、まあ、どうですね、空振り三振、そうか、ちょっとね、最後もね、3球勝負で、割と簡単にね。